이 포장마차가 없어. 오히려 밤에 있어야 되는데. 皆さんこんにちは。韓国寿司のピヨコです。今回は多くの視聴者の皆様からリクエストのあったミョンドン行ってきました。それでは早速ピヨコのミョンドンの食べ歩きスタート。今回行ったのは地下鉄4号線ミョンドン駅です。撮影をしたのは平日ではなく週末のミョンドンです。いくら海外からの観光客が集まる観光地とはいえ、週末にこんなに韓国人が集まるところとは対照的です。まずは食べてから動いた方がいいと思って、ミョンドンを代表するとても有名なミョンドン餃子に行きました。私が行ったミョンドン餃子本店はミョンドン駅8番の出口から直進です。メニューはこちらとなりますが、メニューの数は多くなく日本語表記もされています。ここで食べるのは決まってるからね。ミョンドン餃子は韓国人の間でもとても有名ですので満席でした。席は3階まであるようです。ここは食べる前に支払うシステムです。そして注文の時には私からよきよすみませんと呼ばないと気づいてくれなさそうぐらい、店員さんたちはとても忙しそうに見えました。お、早い。몇분걸린거지이거한10분걸렸나천빨리나왔어또이래요はい、10分後でできたミョンドンカルグックスです。カルグックス麺とマンドゥが入っています。それではいただきます。カルグックスのお味はニンニクの味が強いと思いました。そして一緒に出てくるキムチもニンニクの香りが強くピリ辛、相変わらずとても美味しかったのですが、食べた後には歯磨きをしないといけないなと思うぐらいニンニクの香りが強かったです。とても満足した顔ですね。お腹いっぱいなのでミョンドンを歩いてみます。ミョンドン駅6番の出口からのメイン通り覚えていますか？週末で天気もいいのに他のスポットに比べて人が少ないです。看板の名前からすると顔のマスクパック屋さんだったと思いますが撤退しています。다닫았어웬일이야눈스케요どんどんの化粧品もう全部やってないし、イニスフリーだけ生き残っています。バニラコーとかエッティドハウス、トニモリーなど韓国語ではいわゆる労働ショップと表現しますが、最近の韓国人はあんまりこの労働ショップへの関心が薄れていますし、ミョンドンの化粧品屋さんはほぼ全滅しています。ここはウルジロ駅へ向かう周辺ですが、ここもいつも観光客でいっぱいでしたが閑散としています。飲食店以外はご覧の通りほとんど撤退しています。この寂しい風景を目の当たりにして私もびっくりしました。そう歩いていましたが、ん？でここは新たにできたのでしょうか、ヒップホップな感じの洋服屋さんに見えましたが、
店内にはカフェもありましたので気になって入りました。このワンちゃんかっこいい。カフェはとても広く、たくさんの席が置いてありました。コロナがなかったらここも観光客でいっぱいだったでしょうね。飲み物2杯だとクロッフル 50% 割引。きな粉がまぶされているインジョルミクロッフルとアイスアメリカノを頼みました。久しぶりで、2012年以降遊びとしてミョンドンに来たのはほぼ初めてですね。韓国人の間ではやっぱりミョンドンって観光地っていうイメージがすごく大きいので、人多すぎだからもう他行くかみたいな感じになる。コロナの前はいつもミョンドンに来るとの外国からの観光外国からの人が多くて、すごく活気づけてあったので楽しかったのに、今はもうほぼこう歩いてる人も少ないし寂しい。早くコロナが収束して日本からもたくさんの方々が韓国に来てくださったらいいなと。昔からあったヌンスケアなので久しぶりに入ってみました。ここもあんまり人がいませんでした。気温で実はねヌンスケアで色気変なのこのことお腹が空いてきたので、せっかくだしサムギョプサルでも食べに行きましょうか。ウルジロイック駅5番の出口から歩いて3分ぐらいのところにあるハナンデジッチプというサムギョプサルの店に行きます。本当人すごく多かったのに、ここロモンゴがていご사람이아예없어저녁인데밥먹어야되는데어쨌든삼겹살은먹어야지명동ですから메뉴には日本語表記もされています。하난데지집은チェーン店ではありますが、まずいのに高くて嫌な思いをするなどの外れはほぼないと思いますので、おすすめです。椅子を開けるとカバンや服を入れられるところがあります。エプロンもありました。盛り合わせにしよっか。カリ焼きにしたお肉を店員さんが焼いてくれます。店員さんがここにお肉を入れてくれますが、あとは食べるだけです。食べ方1、ミョンイナムルにサムギョプサルとソースやおかずを入れてくるくる回して食べるの。食べ方2、サンチュにサムキョプサルとソースやおかずを入れて食べるの。でも大きすぎると、
今日もごちそうさまでした。ミョンドン、またね。今回の動画が面白かったら、いいねと登録のボタンを押してくださいますと、私にとって大きな力となります。それでは皆さん、またねー、とまんなよー。